テントの周り見てみたいと思います。積雪は20センチぐらいでしょうか、昨晩からは。ここのシェルがゴムに引っかかってたんですけど、落ちちゃってますね、雪の重みで。ゴムがついてるはずなんですけど、なぜ、あ、ゴムまだついてます。ほら、ゴムついてるのにこの重みで、ということは傾斜が緩やかすぎたんですね。勉強です。朝2のテントレポート終わります。